枚方生まれ枚方育ち、この度枚方市民の憧れスーパーヒカパン兄さんに就任いたしました。お相手馬、岡田純一です。僕がヒカパンに初めて来たのは、3歳ぐらいです。全く覚えていません。小学中学校、まあそのぐらいの時は友達や家族と、何度も遊びに来ましたし、なんといってもやっぱりダブルデッドとかしたかなっていうのを思い出します。レッドファルコンで大騒ぎしたり、コーヒーカップを死ぬほど回して吐きそうになったり、あと菊人形もすごく楽しみにしていました。僕の大切な思い出がたくさん詰まっている場所です。アトラクション、プール、スケート、たくさんのことが一年中遊べるヒラパーで、皆さんも楽しいたくさんの思い出を作っていただけたら嬉しいなと思っています。